この感じ、もしかすると夢じゃないかもね。ずっとその手を離さないでねと笑った君がはぐれ皮膚活動記録運命。メイド？私の服を見て連想しちゃったの？レンコ、違うよ。最近また変な夢を見るようになったの。それで寝不足気味。前と同じ夢？もっと怖い夢よ。私、夢の中で別人になっちゃってるの。別人？どんな人？多分ギリシャ人だと思う。でも私が知っているギリシャではないの。そこにいる人たちは私のことをハーンと呼ぶの。で、その夢にメイドが出てくるの？もうレンコ、そういうことじゃなくて。ごめんって。確かメリーってギリシャの生まれだったよね。もしかしてホームシック？確かに故郷は恋しいわ。でも違うと思う。だって夢の中の時代は何百年も前だったから。よう、ハーンさん、いい調子だね。出かける準備はできたのかい？一人で大丈夫？大丈夫大丈夫。かわいそうに。アメリカに行くと聞いたけれど本当に心配だわ。おお、危ない危ない。カラスが来た。今日は元気いっぱいだね。
っしゃいませ。2名様ですか？はい。お好きな席へどうぞ。さっきの話のメイドってどんな人だった？悪夢のヒントが見つかるかもしれない。だったらいいけど。顔とか覚えてる？善意を感じてはいたんだけど、はっきりとは。ご注文はお決まりでしょうか？すみません。何かおすすめのメニューはありますか？ではどうぞごゆっくり。あ、すみません。いかがなさいましたか？大丈夫です。ではごゆっくりどうぞ。どうしたのメリー？確かに悪夢の中でもあのメイドさんと。でもまだはっきり思い出せない。やはりこのコーヒーはギリシャじゃないと味わえない。相変わらずコーヒー入れるのうまいね、コーリン。今日も断層なんだね。そうだけどいけない？どうせ誰も気にしないじゃん。それにこのお店お客さんもいないし。何言ってるんだ。人ならあそこにいるじゃないか。嘘。ああ、巡礼者だ。棚の展示品に見入られて喉の渇きを癒すために入ってきたといったところか。巡礼者ね。あなたのコーヒーは好きだけど、もう決心したんだ。そう。もう決めたことならあの人を見習ってもう少し慎重に行動した方がいい。今の時代信心深い人間はどんどん少なくなってきているしね。信心ね。私は両親のいないいじめられっ子。世話してくれてるおばさんもいよいよ困ってる。そのうちここにいられなくなる。これが私の運命だとしたら、神様なんて本当に存在するの？その運命がどこに向かうか占ってみようか。頼もうかな。アメリカに行く前にまずは東ヨーロッパに行くつもりなんだ。ありがとうございました。東ヨーロッパ、理由は？秘密。どう？理由を教えてくれたら結果を教えよう。コーリンの意地悪。そこまでして乙女の秘密を知りたいわけ？そろそろカップを洗わないとな。わかった、教えるから。これは？うちの地下書庫で見つけたの。意味のわからない文字で書かれている本がたくさんあって、苦労して解読して東欧にある悪魔の城について書かれていることがかろうじて読み取れた。そういう類の本は全部同じ人が書いてたみたいで、それがその人の名前。この人が私の人生の行く先にいる。なんとなくそう思うの。この人が残したメッセージに沿って彼の足跡をたどりたい。ヤクモ。彼は誰なのか、私の親族とどういう関係なのか知りたい。ヤクモ。
つまり夢の中で自分が誰か分かったわけ？そこまではまだ確信は持てないけど、ただやるべきことは分かったわ。彼女はこの人を調べていたみたい。ヤクモ？ヤクモといえば夢の中に現れた人が探そうとしていたヤクモで、この幻想郷演技のヤクモゆかりってわけ？私そこまでは。そうだとしたらこれも何かの運命ね。こっちが調査を始めればあっちから勝手に近づいてくるかもしれないし。でも何か悪い予感がするわ。私がついてるじゃない。そうね、蓮子も前みたいに私の夢の中に入ってみない？もちろんいいわ。100年前のヨーロッパか。ワクワクするわね。旅行じゃないんだから。分かってるわよ。万が一何かあったとしても私があなたを守るわ。どうかしら。その時は私が蓮子を助けることになるかもしれないわ。さあどうする？前にやったみたいに手をつないで視覚情報を共有しちゃう？それだけじゃ足りないわ。今から私が催眠状態に入るから、蓮子も一緒に眠りについてくれないと。古城のところ今年も出たらしいな。何でも赤い瞳を持つオーナー、ビルゼンビール一杯。小僧、下の毛はちゃんと生えてんのか？うっさいな。黙ってビール出しゃいいんだよ。小僧はミルクでも飲んでな。ガキ、こんなところに来るんじゃないよ。小僧じゃない。ビール2杯。ありがとう。以前とある骨董屋さんであなたを見かけたわ。どうやら私たちここまでは目的地が一緒だったみたいね。女と小僧、そんな二人こんなとこに何しに来たってんだ？この近くに古い城があるって聞いたんだけど、そこに行くつもり。どうしたの？あの城はな、近づいたら命はないと俺たちの村じゃ言い伝えられてんだ。兄ちゃん、本気かい？もちろん。村の入り口の引き子のところへ行きな。大した度胸ね。自分もそう思う。でもみんなからはいつも子供扱いされるんだ。確かに可愛い小僧さんね。これでどう？さっきの話は聞いていた。城には魔物が住んでいるらしい。子供が行っていい場所じゃないわ。探し続けているものがあって、どんな危険を冒してでも見つけ出さないといけない。では一つ忠告を。好奇心は猫を殺す
ということわざもありますよ。ご忠告感謝します。ただこの一歩を踏み出すと決めたんです。そうですか。でしたら少し眠っていただかねば。この感じ違う。この人顔は同じだけど空気が全然違う。この人危ない危ない。おいった陰口を叩くからだよ。おい、何やら揉め事みたいね。外に出ましょうか。これからどこに行くつもり？あちらへ。そう。残念。良き旅を。あなたもね、小さなレディー。運命はあなたを止められなかった。ならば行きなさい。その先に待ち受けているものが死であろうと。あの人の目、いいえ、全く違うわ。このままだと私はきっと大変な目に遭うわ。そうだ、もしあのお嬢様を見つけられたら。レンコー！ここはどこ？石の床に石の壁。ゲームのダンジョンか何か？メリー！メリー！どこにいるの？寒いわね。やっぱり空が見えないところは心細いな。早くメリーを見つけなきゃ。ご飯よ。ご飯を食べないと力がなくなるわよ。嘘つき、嘘つき、姉さんの嘘つき。メアリーが作ってくれたぬいぐるみどこにもないじゃん。だってメアリーの匂いがしないもん。メアリー城の結界が。悪い人がいるの？心配しないで、私が追い払うわ。また美味しいケーキが食べられるの？ええ、きっとね。お姉ちゃんが用意してあげる。姉さん、気をつけてね。殺されないでね。
あなたは運命。おやすみ眠る間に家からいなくなってしまうのおやすみ夜の間に落とされて消えてしまうのお話の世界だけが本当のことを言うのみんな嘘ばっかり騙してばっかりだからこの世界はきっと偽物の世界でしょ誰か私を迎えに来てそして飛ばした心を抱えて目を背けているの今もだからねあなたの手の優しい言葉も何もいらないあるのは素敵な物語だ例えばもしある人物が自分の祖母を殺してしまったらタイムパラドックスが生じるよね。そうは言っても、そもそもタイムマシンはまだ証明されていないわ。そうね。時間を遡って過去のある状態を変えるよりは違う次元の世界に行く方が実現する。その可能性が高いかもね。伸ばした私の手が信号の隙間をすり抜けてく木漏れ日の色に溶ける君の影にない場
これこれ、ほら、なんと外の人間がやり取りしてるのが見れるぜ。はいはい、もう帰っていいの？あ、お前の格好をしているやつがいるぜ。もしかしてファンか？え、本当？見せて見せて。うわ、この子かわいい。何つぶやいてるのか見てみよう。何皮膚活動記録。もっといろんな人に見てほしいんだけど、なかなか人気が出ないわ。私たちを本編で出さないからそうなるのよ。ほんと、何考えてるのかしら。まあまあ、後編には大立ち回りがあると聞くぜ。だったら私たちの見せ場じゃない？ほんと？そんなレームさんに特別なミッションです。ほら、レームにしかできない大事な仕事だぜ。本作品は上海アリス弦楽団様の作品。こんなの全然大事じゃないでしょ。画面も消えてるし、この前も私が読んだし。もう神社に帰るわよ。ただいま。おいこらレーム、無断で人ん家に入るなよ。おいレーム、本作品は上海アリス弦楽団様の作品、東宝プロジェクトの二次創作だぜ。上海アリス弦楽団様とは一切関係ないんだぜ。それでは皆さん、また後編で会おうぜ。おいマリサ、帰る前にちゃんと片付けといてくれよ。それも次回にするから。レーム待って。